ちょっとこれ霧雨みたいな状態だね。これはミサゴだよ。もう絶対そうだわ。今日も雨が降ってくるからカメラ閉まったとこなんだよ。これ本当に撮影あるあるだな。これサイモン&ガーファンクルの名曲流したいところですよね。オスプレイは飛んでいく。本当にね、これ2日連続ですよ、同じようなことがね。このミサゴに関してはね、今白いねお腹が見えたので飛びではないことが分かっていただけると思いますけどね。確かにこの私が歩いてる河川に沿ってね、ミサゴもねこのように巡回してるみたいですね。それにしてもこれそんなことある？2日連続あるある。これ2時とミサゴなんだけどね、わかるかな？わからないけどね。虹の彼方へ飛んでいくわ。ダララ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 ンチャカトンチャカトンチャカトン。本当に目の前に来たよ。いや、こんなことある？今カメラのマイクで撮影してますね。この目の前に来たやん。これもね、もうカメラのマイクをね、外部マイクを外してしまいかけた時に目の前にカワセミがね、本当に目の前に。こんなことがあるんですよね、本当。何こってでかいな。でっかい。食えんのこれ？うわ、食ってるわ。食った。食ったね。はい。ごっくんって感じだ。ごっくん。すごいな。カワセミにことごとくポイントでね出会える日でした。まあ一言で言うとね、けったいな奇妙な一日でしたね。でこういう日があるんですよね。まあお天気の方もね、何これ2羽いるじゃん。そうそう、すぐそばに。いやこれも意外。喧嘩しないね。まあお天気の方もね、降ったり晴れたりよく言ってた狐の嫁入りみたいなね感じの、晴れているのに雨が降るみたいな天気でしたわ。朝狐を 見かけたんですよ。関係ないかもしれないけどね。おじさんおはよう。おはよう。ゴミ多いな。まあこれね、こう要するに流れで溜まる場所があるんだろうね、これは。でもこれね、よくあるよね、本当にこれ。高専の向こうヌートリア。えらいツーショットやな、これまた。おはよう、カワセミ。朝から頑張ってるね。ご覧いただいてますのはね、朝一番の映像なんですよね。
どんな一日だったのかね、まずご覧いただきましょうかね、順番に。セイタ川崎町と川瀬にどうなんだろうね、これ。川瀬にちっちゃいな、ほんまに。近くで見るほど野鳥小さく見えるもんな、不思議。何やろう。普段ズームで拡大しているからね、肉眼で見た方が小さく見えますよね。すぐ目の前にいてもね。カワセミこんなちっちゃかったかな。オオジロが鳴いてるんだけど、どこだろう。大体いつものとこだけどね、見えねえなっていう。めっちゃ聞こえるけど、目の前にいる。目の前にいた。近すぎる。おはよう、ホウジロ。お疲れ様です。通るよ。前通るよ。通らせてもらいます。ちょっと待って、朝からもずカワセミ、ホウジロとなんか調子良すぎるんだけど。いや、調子良すぎる時ってなんか怖いんですよね。ちょっと深呼吸しよう。うわ、ここにもカワセミおるし。いや、もう100メートルも歩いてないんだけど。ってこう見下ろすより横から撮りたいよね。ほんと横から撮りたいわ。ちょうどなんか朝焼けあるし。このようにね、ことごとく朝からね、カワセミに出会ってるんですよね。なんでしょう、このサイクル、そういうのがあるんでしょうかね。野鳥のサイクルっていうのがあって、それとちょうどこう時間帯が合うとね、ことごとく出会うのかもしれませんよね。結構カイツブリ追いかけっこしてるよね、こうやって最近。何羽いるのこれ。3羽。つまりカワセミって何箇所か自分のポイントっていうのを持ってるじゃないですか。そこを定期的にこう巡回してますよね。こうミサゴが昨日ダイブしたところね、そういった場所をこう巡回しているタイミングがちょうど合えばね、出会う回数が増えるのかなと思うんですよね。まあカワセミはカワセミで魚のサイクルをなんとなく分かっていて、ちょうどこう取りやすいところにね、魚が来る時間帯とか、そういうのがあるのかな。カワセミにすごく見えられると逆に向こうから来る時間あるよね。タイミングなんかな。そうなんですよね。ことごとくタイミングが合わない日は全く出会わないというか、逃げるのが見える日もあるんですけどね、今日はこのようにことごとくね。ですから魚にも魚のサイクルがあって、それに合わせたカワセミのサイクル、そういうのがあるんじゃないかなって今日思ったんですよね。ねえ、ホジロさんね。確かにそうだよって言ってますよね、ホジロさんもね。カワラヒワ問題、これどうだろう。そうですよね、カワラヒワだと思いますね。オオカワラヒワっていうのがね、いるそうなんですけれどもね、今日はカワラヒワの群れをね、あちこちで結構よく見かけましたね。これがノビタキ。ちなみにね、
コシアカツバメも今日いましたね。これはホウジロですね。伸びたけどその種とか食べてることないもんな、やっぱりな。野鳥が何を食べるか知っていると種別がね分かりやすかったりするかもしれませんよね。これはホウジロか。遠くから見てるとねよく似てるんですよ、ホウジロとノビタキ。いや紛らわしいというか紛らわしいは失礼や。これ季節外れの桜ね時々見かけますね。今日たまたまねいつも出会う方にね今日ちょっと遅いに違うみたいなこと言われたんですよ。確かにね5分か10分ぐらい遅めに出発したんですけどね。あそこにもカワセミおるやん。そうなんですよ。少しの違いでねことごとく出会える日とそうでない日があるのかもしれないですよね。ですから時間っていうのは重要かなと、何かの形でやっぱり記録、画像とか動画にはデータとして残ってますけれどもね、やっぱり書いたものでね、残しておいた方がいいのかもしれないんですけどね。これちょっとあっちの方行くんだけどね、西の方向に。これはねどうなんかな。これまさに狐の嫁入り状態でね、晴れているのに雨が降っているっていう状態なんですよね。これ虹が出ているってことはね。雨来たわこれやっぱり。ほら来た。ちょうど虹の方向へ来たら。これや。パラッと来たね今。かと思えばねすぐにこのようにね止んでるんですよ。秋の空っていうのはね変わりやすいということで天候ちょっと注意しなければならないんですけれどもね、このようにね冒頭ご覧いただいた通り大きな獲物をね捉えているカワセミなんですが、すぐそばにねもう1羽いるのはこの時は気がついてないんですよね。これは飛びだよね。これは飛びだよね。飛びだよね。ミサゴ見た後やから。本当に。これは大サギですよね。とりあえず上を見て歩こう。時々ね何がいるかわからないから。これがねコシアカツバメだと思いますね。折り返し地点のアオサギさんです。ここ結構カワセミもいたりするんだよね。ちょうど折り返し地点に来てね帰ろうとしたところでね急に曇ってきたんですよ本当に。ついさっきまで晴れてたんですよ。ね、もう急に雲がね覆ってきましたね。この画面見ていただいた通り光が足りないですよね全然ね。今日は来た雨来た。すごい天候変わりやすいな。晴れたわ。晴れた。晴れました。この通りですよ。そして帰り際ねいつもいるところにカワセミいるかなって覗いたらねこの通りいるわけですよ。ですからねこのサイクル野鳥と出会えるサイクルっていうのをねやっぱり知っておいた方がいいのかなと改めて思いましたけどね。私の場合はねこのどちらかというと野鳥観察の邪道ねきっちり観察したり撮影したりバードウォッチングされている方から言わせるとね本当に遊び半分みたいなところがありますのでねしかしなんですかねきっちりと時間を記録するとかねそういったことも非常に観測とか観察とかいうレベルになってくると必要なんじゃないかなという気がいたしましたね。
この変わりやすい秋の天候ですよね。実は今日も朝少し寒かったので、ちょっと昨日はね、厚手の冬に着込むような上着を着ていったらね、日が出てきたらちょっと暑かったのでね、今日は薄手のレインコート、ワークマンさんで購入したレインコートをね、着ていったんですがね、これがね、不思議なもんでね、雨は防ぐけれども空気は通すのかな。ですから蒸れないんですよ、少し暑くてもね。ですからちょっと防寒という意味ではね、ちょっと物足りないんですが、今日のようにね、雨が降ってくるともうレインコートですから、もうバッチリ助かりましたね、今日はね。でこのいいのはね、ファスナー付きのポケットがいくつかついているので、スマホとかその辺もね、水対策はね、助かるんですよね。でこの他のカメラとかマイクね、濡れてはいけないので、いつも大きめのビニール袋をね、カバンの中に入れております。その中に入れて、なおかつカバンの中に入れると、自分の体はね、最悪濡れても濡れるより濡れて体が冷える方がね、体調管理には怖いですので、そういった意味で濡れないようにそういったものを着込んでいたということでございますね。ということで、このチャンネルではね、兵庫県北播磨から野鳥などを撮影しながら季節の移り変わりをお送りしております。また気が向いたらお越しください。本日はありがとうございました。秋の天気変わりやすいな。けったいな一日やったわ。結局本当これサイクルだね。結局時間帯の本当にこれサイクルが合うとほんまことごとく出会えるってことだよね。